物理の態度に対し、文句を言うというのも間抜けな様だ、が。大賀さん、その決定、それに従え、というのも理解としては、そういう話、だ、しかし。実際に物理的結果、それを前にしても、嫌だからか？それを素直に、結果、と見ることはできない感覚、それは実際重い。そのサービスは必要である。そうその事態はあまりにも極端に、自身へそう言ってきたわけだが。それに対して逆らうのは愚かだ、と思うか、否か。新型コロナウイルスは理解としては病気のブースターである。それが活性化すると他の病気が活性化、最悪、死に至る。それは今でのデータでは、強奪連鎖の発生あるいは、許容に同期して活性化していた。それ自身は今も、貿易できていない、のだ。インフルエンザはほぼ完璧に抑え込んだにもかかわらずだ。